コロナ禍においてお医者さんとして政治が分かってる人間としてすぐ活動できる小松さん、野党議員がいくら増えても批判する人が増えるだけです。小松さんのように実際にコロナ対策を立案し実行していける即戦力を送っていただきたい。日本を取り巻く国際環境が難しいこの時期だけに、ぜひとも政治が分かっている小松さんを代表として送っていただきたい。まかり間違ってもこの日米同盟が重要な時期に、バイデン大統領が真っ先に会いたいと指名してきている時に、まかり間違っても日米同盟を見直しますなどと言っている候補を代表として絶対送らないでいただきたい。参議院自民党を代表して即戦力の小松豊さんを参議院メンバーに加えていただきたい。ぜひとも私の願いを今日お集まりの皆さん届けてください。どうぞよろしくお願いいたします。世耕幹事長、ありがとうございました。新型コロナ、何としても収束させなければいけません。この1年間、皆様本当に不安な日々を送っていらっしゃいます。不安を取ることこそが政治の大きな役割です。そしてこの新型コロナ収束の鍵はワクチンです。今ワクチン接種始まりましたが、いろいろうまくいったいところもある。私が医療の現場を35年経験しています。国会議員も5年間経験しています。医療と政治、その橋渡し役になります。即戦力としてワクチン接種をスムーズに進めてまいります。必ずこの新型コロナ収束させます。ご罰に任せてください。今自民党と公明党、連立政権で信頼関係を持って責任のある政治を行っています。例えばこの前の3次補正、中小企業いっぱい長野県にあります。中小企業がコロナで痛手を受けた、それを再構築するための予算1兆1415億円、これがつきました。こういったことも予算を責任としてやっていく。台風、いまだにまだ復興していないところもあります。台風復旧復興、これも進めると同時に命を守る速度強靭化、これも進めてまいります。いろいろ言いましたが、戦わないと何もできない。あと1週間、私は必死になって命をかけて走り回っていくつもりです。皆様方の貴重な一票で新型コロナを乗り越えることができるんです。皆様方の貴重な一票で命を守り、暮らしを守ることができるんです。今こそ命、今こそ飛ばしておられます。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。先生、長野未来お願いします。今こそ命、今こそ小松さん。